おはようございます。おはようございます。ダッシュでお願いします。今日もちょっと早速練習やっていきたいんですけど、秋シーズンに向けてまた強化期ということで、9月いっぱいは多分強化期になるのかな。そもそも試合がない。勢いとか流れ的には条件次第で10秒7ぐらいの感じには仕上げていくイメージです。前の記録からしてっていうことです。なるほど。もう一段階ギアを上げていくような練習を積んでいくってことですか。そうだね。維持っていうよりかはもっと積んで強化して10月の試合に挑むと。まあその強化期の、まあ、練習の一つで今日3日1セットやりたくて300、200、100 95% ですね全部。うーわきつ。できれば36 36? 36できて23秒11秒。うわきつ。マジ俺今吐きそうになった。レストはちゃんと取るよ。10分から12分ぐらいになると思うんだけど、現役の時だったらこれは2セットとかあったんですか。そうだね、2+1だったかな。2+1、3セットぐらい夏やってましたね。そういう練習にこれからなればいいかな。お盆休みだったんで僕福島の動画見ていただいたと思うんですけど、楽しかったですね。楽しかった、はい、みんなより夏の強化入りが多分遅いんで、あのせいで、はいはい、あの福島せいで。まあ、という感じで入れていきたいと思います。はい、久しぶりに、はい、クロノエクス出していきたい。これかっこいいね。これも富士スポーツさんの限定からなんですけど、はいはい、あ、じゃあこの色欲しいってなったら富士スポーツ行かないとないってことか。そう、でももうないと思ったんで。ホームページ見てください。雑かよお前。早速やっていきたいと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。ダッシュで行こうぜ。久々にインクス履いたよね。久々だね。企画でまあちょこちょこはでも履いてんのか。かっこいいマジで。なんだかんだ一番スピード出る気がするんだよね。本当に。この間の12秒05の 100m の自己ベストもインクスだったんで。インクスか。インクスに関しては中学2年生からずっと履いてるから、大学も行ったり来たりちょっとしたけど、うん、まあ、やっぱり基本的にはインクス履いてるんで、はい、流し行くみたいです。僕30分寝坊しちゃって、オープニング回すまで周平が何やるか分かってなかったんですけれども、まさか彼の口から321、あの設定タイム36、23、11秒、そんなとんでもない設定タイムが彼の口から出るとはちょっと思ってもなくて、今日の撮影気合い入れ直さないとなって気が引き締まりました。きついメニューあるあるなんだけどさ、スタート前一回メンタル持ってかれる。この感じ打ち勝っていかないといけないと。不謹慎かもしれないけど、うん、神風特攻隊の気分なんだけど。いやマジで死ぬって分かってていくから、うん、その時の人から比べたらお前ふざけんなってなっちゃうかもしれないけど、気持ちはマジでそれだよ。分かるよね、陸上選手みんな、うん、覚悟決めていくからね。いやー行くか。行くわ。よし、遺言はないかな。なんか残していけよ。動画的に面白いことも考えられない。フラグ選手権、俺絶対陸上選手と結婚するんだ。知るね。それは知る。クリリン的な感じで知る。この姿をカメラに収めたら俺も思いっきり走りたいな。すごい。今のどう、今の多分カットだろうなこれ。どうせカットされるのかな、このフラグ選手権とか。わけわかんない。行くか行かないか。よし行こう。いやちょっと待って、このスタート前のこのカット、これから死ぬって分かってるこのメニューのこの辛い気持ち、痛いほどわかるよ。しかもね、暑い日は暑すぎて体に力入んねえみたいな感覚にもなる。もうほんとこれがきつい。これ俺の実力なんだっけって思いがちですけど。はーい、さあ行った。いや早え、早っ。300ですね。まずは目標36秒台。いやいいよいいよ。さあ200の通過は20、21、22、23、22秒5ぐらいで通過したんです。28、31、32、33、34、35、35秒6。素晴らしい、素晴らしすぎる。いやーこれ俺もいいパワーになるな。 300m お疲れ様です。どうですか35秒台。バリいい、バリいいね。スタートからね、うお早っって言ったと思う。35秒のこの感覚って自分に気持ちをこう余裕余して35秒なのか、ガツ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 いって今フルスロットル、フルスロットルか、フルスロットル。俺言っとくけど、東洋大学の時の300のベスト35秒8ですからね。すごい。これさ35秒台ってことは400だとしたら、垂れて例えば15秒
でも50秒だ。50秒で51でいけんじゃないかな、多分。これやげねえか、指名51でいったら。まあまあ11秒1ですからね。うん、いかないとってところありますけど。いやマジ気持ち悪い、暑いんだよな、マジ気持ち悪い、もう最悪。204本の時よりやばい。いやまあ当然だよ、熱中症の自信があるんだけど。そうだね、それも気をつけて。きつすぎるからね、もういろんな悪魔のささやきが聞こえてくるでしょ。6分経過です。聞いた、はい、熱中症気をつけろ。8分経過、あと4分。どう、抜けてくる乳酸は。乳酸ってより、うん、気持ち悪いか。気持ち悪い、うん、設定絶対達成しなきゃっていうのも大事だけど、とりあえず死に突っ込んでいく姿勢を見れれば僕はいいと思ってるんで。お前このままで終わらせねえよっていうのを聞こえてるから。リカバリー12分が経とうとしています。次223秒台でいきたいと言って、23秒台でいきたいと言っておりました。ちょっとね無理そうって本人言ってました。まあ12分ねリカバリー結構まあ長く取ったんですけども、ずっとね戦ってましたよ、悪魔のささやきと。本当にきつそう。終算時間設定もだけどね、一番はね、暑さだと思うね、俺。はーい、よし、あ、もう死んでるね。頑張れ、いいいいいい、もうそれでいい。とりあえずやりきる、死んでもやりきる。いや、こんななかなか見れないやつ、KD が自ら死にに行ってる姿です。頑張れ、27、28、29、30、29秒6。真面目な動画上がってんなって思いきやさ、デート動画上がってみたりさ、パンチラで興奮してる動画上がってみたりさ、真剣に死んでる動画上がって、忙しいな、忙しいな。よしか、はい、終了。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会に、さようなら。あ、こっちだ。OK、 悲しいもできない。そうだね、200で僕はね、それを察した。どうにもできない。トムって思って行ったんだけど、うん、今も、うん、次これやるときはマックスが35秒中盤ぐらいって知ったんで、36秒中盤で入って23秒中盤で11秒っていう風にまたリベンジしたいかな。じゃあ次お前の番だ。頑張ります。目で殺すの、今から死ぬんだよ俺も。